1日1回の運試し、何日でクリアできるのか。はい、おはようございます。8192分の1。142日目ですね。やっていきたいと思います。さて、今日もやっていくぞ。クリスマスが終わって、次の日、26日。昨日は、俺にクリスマスプレゼントを渡してくれんかったからな、このゲーム。どうしようかな。緑行くか。緑行こう。緑に行くよ。行きますよ。もちろん、遅かれ、早かれ。いけます。よし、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 よし。ちょっと今、貯めたね、貯めた。若干貯めました。まあ、遅かれ早かれって意味、まあ、ちょっと使い方間違ってたけどさ。おすすめのクリスマスプレゼント、ありがとうございま